こんにちは。こんにちは。今回これを使います。はい、鉄板。お、鉄板ネタね。はい、鉄板を使ってですね、はい、まあ、居酒屋とかによくある山芋鉄板。そうそう、それをアレンジしたやつと、まあ、お肉のやつとやっていきたいと思います。はい、材料がですね、はい、お肉の方は、まあ、ステーキ肉、高級高級なんでちょっと見せません。80万って感じです。はい、ちょっとね。あと、もやし、この辺はお肉のやつを作って、はい、で、山芋をすりおろしたいと思います。児玉さん、お願いします。すぐこういう仕事はおりますね。そうそう、雑用ですね。違う、あの、クレナルピーラー、いやいや、パラーすります。はい、お願いします。こちらにですね、卵をとか2個ほど、はい、はい、あ、今日は失敗宣言かですけどね。それやろうね。俺だけですもんね、失敗してちゃんと動画に出すのって。ちゃんとの意味はよう分からんけど。ボツになるじゃないですか、他のメンバーが失敗した時って。あんま失敗自体そんなに見らんすね。失敗するのって徳ちゃんだけなんで。ちゃんは失敗というか瞑想やね。瞑想するけど、動画にしとらんかった、動画にしとらんかったらそういうの言えますもんね。ないもん、失敗とか。じゃあすぐうろうもうこれお酢入れようかな。しますよ、だって俺だけじゃないですか、オリジナルの料理作ってるの。おお、いやいや、確かに。向き見よるやん、こうやって。いや、見るけど、それからアレンジしますから。うるせえ。しゃべる。これもクックパッドでしょ。これもさ、レインボーのオリジナルがありますね。そうです。あ、そうですね、確かに確かに。ほぼオリジナル。うん、ほぼいやいやいや、そんなもん。なんか玉ねぎも切ってください。うるせえ。もうちょっと細かく。うるせえ。もうちょっと細かく。仲良くして。違う。ブロッコリー。あるやろ、あるやろ。短冊？あるやろ、短冊かな、分からん。あるやろが。ない。で、いつもの大きいチーズのこのパルミジャーノレッチャーノね、はい。砕いたやつ入れます。はい。抱くことすらせんだったけどね。大事ね、保存します。あれね、出すのがね、ね、重くて、で、入れたら冷蔵庫の底が抜けるしさ、ね、もうすごいじゃん。さじゃあ、山芋入れます。はい、卵、山芋、チーズと今入ってます。そのザクを、ザクも白かけの、なんですかね、アムロザクですかね。新松永です。ちゃんといますね。あ、いるんですか、そういうのが。新松永おじさんがいますんで。いいの。あ、どうぞ、はい、入れてください。全部、はい、はい、どんどんざーっと。味付けいきます。はい、じゃあだし。簡単で、甘さを出すためにみりん、ちょろろ、あ、OK、 もうこれだけです。はい、これで1個完成で、はい、これもうそのまま食べていいの。食べたらいいや。食べれるやろ。食べれるでしょ。食べれるけど、そういう料理じゃないや。これ玉ねぎ何してって言ったっけ。玉ねぎ薄切り、はい、はい、山芋絶版。絶版だいぶ古い山芋を使ってます。大丈夫、もう発売されてる。70年代、80年代の山芋。あの頃は良かったですよね。良かったね。規制なかったもんね。規制緩かったけん。ちょうどあの当時変わりましたもんね。あったかった。あの山芋に
ね、ヘルメットかぶせって感じだったりとか、いろいろあサイレンサーつけって感じだったもんね。そう、山芋こすってね。山芋噛んでたもんね。芋噛んやった。全身がね。全身とか言うたらいかんとかな、謝らんっていうか。全身さんにはい、お肉。はい。はい、もう俺が切ろうと思ってまあいい。お肉ささっと切りますんで。これいいお肉ですね。サイコロステーキ。そう。鉄板だね。そうです。でもなんかサイコロステーキってさ、こう、なんですかね、一回バラバラにしたのを固めたような肉。あー、ありますね。合成肉みたいな。でもあれうまいっすよね。うん、汁って出てくるよね、肉汁が。わかる。すいません、お肉ありがとうございました。ちょうどね、二人前のやつを今から作ってます。はい。おい。はい。おい。お客さん。仲間。いやいやよかよ別になくて。なんですかね。なくてもよかけど。あ、おきさん。いやいやよかやん。よかやどっちのよかやん。よかやん。よかやん。もうようわからんくなって。よかやんはもうなんか食べたいのとなんかいろいろの混じったよかやんの。スライス、スライスっていうか薄切りでいいのかなこれは。あ、薄切りって言ってないです。薄切りって言ったね。薄切りみたいな。はい。そしてそのお肉のやつに合うタレを私作っていきたいと思います。で、そしたらね、タレはあのみんなね、ちょっとね、あの期待を寄せてあるけど、ね、それが今回間違いということを俺は赤ワインにきます。もう瞑想するやん。そしたらツーリング行ってもいつも瞑想するけん。迷子や。もう道わからんもん俺。そういっけん、あの、なんすかね、2台とかで行くのとかめっちゃ嫌いなんですよ実は。1台だけがもういい。昨日行ったんやった。行きました。いやめっちゃ嫌やったってことですね。でねえ、いやいや誘われたんすよ、ドクちゃんから。いやいや違うですよ、あのそのなんかな、うん、なるべく一人で乗りたいですね。ちょっと待って、いやいやいや全然何の言い訳にもなってない。そのまんま言っただけ。そのまんまよ。胡椒いきまーす。いやいや、弁解してる。砂糖と赤ワイン入れましたね。はい。で、こちらにお醤油入れます。焼きの段階はまだまだ？まだまだです。あ、ここからが、メソの始まり始まり。いやいやいや。これを使ったらもう、もう始まらんですよ。始まらんですよ。ほら、ちょっと匂いが臭いもん。バカ。バカ。いや、マジで梅酒の匂いがする、醤油と相まって。いや、ほんとに。食うなよ、お前。すげえ。すげえ。なんやろ、黒糖梅酒みたいで、なんかほんと。梅酒って言ったやろ。黒糖が抜けとったけど。そうそう。もう、嬉しか。嬉しか。うわ、それ来た。はい、焼肉のタレを。しかも混ぜない。フラント。ふたしたら、あのこいつの味しかせんけど。なずみ液。オッケー、これでもう大丈夫です。ほぼ焼肉のタレね。いやいや、違う違う。言うかなくて。美味しそうになった。マジで？そうです。じゃあ、コンロを。はい。はいはい。火つけるよ。はい、どうぞ。はい、いきます。安定はらん。じゃあいきます。いただきます。こっちもいきます。はい、どうぞ。山芋の方とお肉の、はい、バララン。これがね、なかなか火加減が難しくてね、少し焦げてたら、ただ下が焦げた山芋汁になっちゃうんですよね。そうなんすか。うん、汁ね。なんすかのお父さんね、汁をこの下よーずな。汁様は病気だぞ。子供さんのいいところは俺らが分からんでも突っ込んでくるところっすね。いやいや、そっから知っとるのか。突っ込んでいく。あのばあちゃん怖い。ほら、知っとった。思い出してて。うるすぎさ。玉ねぎをザクで焼いていきます。そうだね。なんとなくこの鉄板でやってますけど、フライパンで
やってもいいかもしれないですね。フライパンですか。よいしょ。これなんかスキレットとかでやるね。そうですそうです。うん、でスキレットが1個しかなかったんで、うん、嫌いです。ね、意味があるのかどうか分かりませんが、あ、どうだったかな。あ、ひっついてる。ひっついてる、うん、でもそこの方が結構ね、なんか甘く決まった混ぜてってしたら、なんかうん、卵焼き、スクランブルエッグ、スクランブルエッグ、ポーチドエッグ。おおおお、ほんとだ。あ、ほんとだ。焼きにくいなじゃあタレをかけていきます。はい。お肉に火が通ったらもうタレを入れていいはずなんで、でこっから弱火、ここにニンニクと辛味噌入れて。あ、確かにニンニクありやな。よし、こっち止めるよ。あ、もう完成ですか。うん、もう止めておいた方がいいと思う。 OK です。はい、じゃあ止めます。これもあんますると硬くなるんじゃないかろうか。なかろうか。止めます。はい。これはもう居酒屋で買ったら7000円までするからね。ぼったくりやな。じゃあ最後にこちらマヨネーズを。かつお節とかは。かつお節もいきましょう。なんか青のりとかあるかなって見たんですけど。おお、ナイス。マヨネーズ早まっちゃったぜ。あ、でもチーズのいい匂いする。何さわや。姉さん、青のり様。おけん、聞いて。いや、うまそうだね。美味しそうですね、うん、よし、完成です。はい、それでは食べていきましょう。はい、それでは完成しました。はい、いただきます。山芋のザクザク鉄板焼きとサイコロステーキ。はい、お肉。サイコロステーキっていうのかな。肉食いたかったせば。すいません、やめてくれよ。やめてくれよ。それでは食べていきましょう。乾杯。乾杯。乾杯。どっちから行きますかね。こっちはまあ濃いんでね、多分。そうやね。これはまあ撮影からの動画外で食べようね。分かったね。あ、でもうまそう。あ、これスプーンで取ればよかったかな。うんですね。もうこれになっちゃって、ね。はい。前回から発売されてる。スプーン。スプーン。いただきます。いただきます。うん。うん。うまい。味もチーズがね、うん、チーズが濃い。うん、うまい、はい、うまい、ちょうど、うん、ちょうどよかったですね、うん、適当に入れ替わる話とかが。何を笑うとるんですか。手伝ったと思う。目分量がこれできないですよ、なんか測ったりとか、うん、では、はい、お肉もいただきましょうかね。まあ、この結局焼肉のタレになった。違う違う、うん、ちゃんと作った。めっちゃあの、うん、ニンニクが効いてる。これもうまい、うん、うまい。まあうまいでしょうね、それは。うまそうな肉やったもん。そう、今結構お店が早く閉まっちゃったりしちゃうんでね、居酒屋はの時間が閉まってるっていう時が多いと思うので、うんうん、まあお家で、うん、居酒屋気分を味わえたらなと、何回かこういうのしてみるんですけど、うん、はい、またちょっと再度やってみました。鉄板があったらなおさら居酒屋っぽくなるかな。はい、はい、ない人はフライパンでガーッとやってみてください。美味しかったです。ありがとうございました。ありがとうございました。ご視聴ありがとうございます。メインの釣りチャンネルはこちら。はい、はい、し、はい。